はい、皆さんこんにちは、無限です。先日放送された50座第39話、久しぶりに関さんが登場。ホイールとともにセンターリングの謎をテレビにする。今までの話をまとめ、センターを紹介。一番最初に出たクワガタ王者からデカレットまでの今まで出た戦士全員。その裏でブライアンはちょっと準備をしておりました、戦いの。もちろんセンターだけでなくガリュードのことも説明があると。50代の世界ではセンタリングを知る番組だが、見ている我々にとっては1年間の振り返りという感じだった。これは個人的な意見です。また、話し中に敵が現れ、ホイールはそこに向かうと。ブーキの妹リボンと戦うことに、ここで幻だったユニコーン両手がソードも登場。そして来週からという感じでした。なので今回はもう今までの総集編で次につなげるというお話。